じゃあご飯食べ。ごめん。今日撮りたい。水中でここにいた2が。
取れんよこれ。ちっちゃ。取れんかった。ちょ待ってよ。じゃあ取れた。毛がこれ引っかかれた後、毛がまだ生えてないね。生えてくるかな。これはこれは汚れか。ここにまでちょっとだけ傷があるね。大丈夫、すぐ治る。ゆきちがここにおる。ゆきち。ほんでここはもうちぎれだね。この耳のここのとこはね、かさぶたが治ったらいいけどないよ。これ何？うわ、これもダニや。とりあえずこっちの耳のダニはもうおらんなったね。こっちはおらんね、ダニ。ちょっと毛がなんかバサバサやね。仕方がないけどね。ちょっと寝なさいや、お家で。よっしゃ。耳見せて。大丈夫や。よし、大丈夫大丈夫。あんたこっちの手大丈夫？手大丈夫？怒った。手触ったら怒るで、あんたいつもね。手見えて。わかった。なんかこっちの手が気になるけど。